こんにちは、和田です。今日はですね、直江城、真贋論争というテーマで、お話をいたします。この直江城というのはですね、上杉景勝の失政、重臣筆頭ですね、この直江兼続の手紙のことなんですが、兼続の手紙一般ではなくてですね、慶長5年、すなわち1600年の4月の14日付で、京都の相国寺の塔頭、これは豊かという字に光るという字に寺という字を書いて、普通武功寺と呼んでるんですが、宝光寺とルビを振った本もあるので、読み方についてはちょっとどちらか正しいのか分かりません。それからその武功寺のですね、最初状態、この人も読み方は正体と読む人もいます。その最初、私は状態と読んでおりますが、その最初状態に当てた長文の手紙のことを指しています。で、これはですね、兼続と親しかった状態が、徳川家康のですね、意を受けて、兼続の主人であります上杉景勝の行為を詰問する手紙に対して、その返書ということになります。今詰問と言いましたけれども、内容的には、弾劾状と言っても良い内容ですね。ただ、この直江状は、原文書がなくてですね、現在伝わるものは全て写しなんです。で、しかも、さらばお相手捕まつるといったような、ニュアンスの家康よ来るなら来いというね、挑発するような文言や、文章表現上、ちょっと不自然なところがあるということで、疑問状とされてきました。古くはですね、中西信夫さんが、関ヶ原合戦の人間関係学という本の中で、直江状なるものは徳川歯科が上杉征伐を合理化するために作った創作家、あるいは密かに家康に反感を持った民衆が、その鬱憤を直江城の中に投影させたフィクションと言うべきであろうというふうに述べております。で、また宮本芳美さんがですね、直江城の信憑性というね、これ歴史読本、これは1998年の8月号で、この中でですね、直江城は後世の偽作か、あるいは改ざんとみなさざるを得ないという結論をつけております。最近でも、戦国和田チャンネルのですね、以前、関ヶ原合戦研究の現在パート6で紹介いたしました、この水野智樹さんの、関ヶ原の絵の道、豊臣秀吉死後の権力闘争でも、偽小説を展開しております。この中で、この辺りですけれどね、直江城を、誰が創作したかわからないが、直江城は、徳川氏上杉氏の双方にとって都合が良いものであり、双方が当時実在したかのように位置づけたために、真実味を帯びてしまったのであるという、そんな述べ方をしております。で、こうした偽小説に対してですね、直江城の写しを写真版入りで、何点か紹介したこの図録です、特別展直江兼続、これ米沢市上杉博物館で、2007年に出されています。で、その中ではですね、この書状については、偽作説もありますが、景勝が家臣に、家康との武力対決を宣言した書状、6月の20日付、これは越後文書奉還集、新潟県立歴史博物館所蔵から、当時の上杉氏が置かれた状況をよく示していると言えますと、やや肯定的な見方をされております。
まあ、肯定論者の一人として、笠谷和彦さんなんですが、その著書の、関ヶ原合戦と大阪の陣、この本です。これは私があの編集員を務めました、戦争の日本史の中の一冊なんですけれども、まあ、その中で、笠谷さんはですね、例えば、まあ、こんな言い方をしてんですね、まあ、この部分ですけれども、追手書きのですね、大夫様または中納言様、御下校のよし候間万端御下校次第、捕まつるべく候以上、まあ、つまり、まあ、家康か秀忠が攻めてくるならお相手をいたそうといった、まあ、追手書きの部分のみが、まあ、後代に、まあ、別人によってですね、補入、まあ、改ざんされた可能性を指摘して、次のように述べてんですね。この追手書きの部分を除いた場合、直江上は、まあ、それほど違和感のある文章ではない。で、事実や人名に齟齬や矛盾があるわけでもなく、むしろ当時の雰囲気によく合致していると、まあ、肯定的な評価をしております。で、もう一人、肯定論者が今福正さんです。で、今福さんのですね、これあの著書直江兼続という本では、まあ最も古い写本とされる、これ今長浜市です、滋賀県下郷共済会所蔵の、まあ、直江上、まあ、その他書本を総合的に検討されまして、このような表現をしています。この部分ですが、結論的に、まあ、伝損している写しは当時のままの軸ではないという条件付きで直江上の、まあ、存在を容認したいというふうな言い方をしております。で、まあ、写しなので、まあ、所作する段階でですね、まあ、写す人が、まあ、思い入れあるいは過失というね、その可能性があるわけですので、まあ、私も、まあ、ある意味では肯定説の立場を取っています。私が以前、書きました、名参謀直江兼続という本でも、まあ、その直江上の信憑性については当時のものとして見ていいのではないかというふうに、まあ、述べているわけですが、まあ、最後にその直江上のですね、まあ、中身について見ておきたいと思います。で、まあ、家康からの、まあ、武器を集めているということを、まあ、どういうことなんだというね、質問に対して、まあ、兼続は、この場合ですね、まあ、この中で、まあ、これがあのそれこそ先ほどお話しました図録の上杉博物館所蔵本の直江上の写しなんですけども、まあ、その下の方のところでですね、第2、武具集め候こと上方の武士は今焼き炭取り福部以下の人たらし道具、御所持候田舎武士は槍鉄砲弓矢の武具支度申し候その国の風俗とおぼしめしご不信あるまじく候というふうにあります。まあ、要するに、まあ、上方の武士は、まあ、茶道具を集めて、まあ、喜んでいるけれども、まあ、我々田舎武士は、まあ、武具を集めるのが、まあ、その国の、まあ、風俗だというわけで、まあ、家康も多分カチンときたでしょうね、この文章を読んだときは。まあ、その後の方の文章でもですね、第3ということで、ここではですね、そうですね、このページの上の部分ですね、あの第3、道作り、船橋申し付けられ、王冠患いこれなきようにと、国を、抱えられる役に候上、格のごとく候というふうに、まあ、道を作ったり、船橋を架けているのは、まあ、いかなものかとの質問に対しての答えを出しています。まあ、全文この調子ですので、まあ、家康が、まあ、激怒したというのも、まあ、頷けるわけですね。ただ、まあ、怒りに任せて、
会津上杉攻めを始めたという側面は、まあ、確かにありますけれども、まあ、従来から言われるように、まあ、石田三成あるいは、まあ、直江兼続の密約説、まあ、つまり兼続が三成と、まあ、事前に挙兵の相談をしていたするのは、まあ、そこまで言っていいのかなというのは、まあ、今の私の正直な気持ちです。まあ、この直江城がですね、まあ疑問状なのか、あるいは、まあ、本物はないけれども、まあ、写しとして、認めていいのか、つまりもともとはそういうものがあったんだというふうに認めていいのかということについての、まあ、私の考え方を今日はお話しさせていただきました。まあ、今日は以上で終わらせていただきます。